お疲れちゃんです。ラットです。今回からですね、シリーズ系っていうのをやっていこうと思いまして、その今回からですね、初心者さんでも、僕の動画を見てくれたらそのデッキを使えるようになるみたいな感じのですね、やっていこうかなと思いまして、何でもそのテンプレデッキだったりとかをもうめちゃくちゃ丁寧に、僕なりにですけど解説していこうかなと思います。ということで、早速やっていくんですけど、今回はこのジャイアントデッキですね、ジャイアントのテンプレですね、ジャイプリプリよく見るやつなんですけど、このデッキの、大体のことはてか分かる方もいるかもしれないんですけど、その本当にどういうことをしたらいいのかっていうのをですね、きめ細かく説明しようかなと思います。で、僕が言ってることが全部正しいわけとは限らないので、そこはここで判断してもらえればいいかなと思います。で、そうなんですよね、この今回からなんかマイクもいいやつ買ってって感じなんですけど、変わってないですかね。いや、ここは相手がプリンセス出してきたんで、ファイアボール打ってあげます。で、ローリングウッドは、プリンセスがあるっていうことは、この、ゴブリンバレルがですね、入っている可能性が高いので、取ってあげておきますね。で、ここはもうザップ打ってあげて、防衛します。なんで、この、相手のプリンセスに、ローリングウッドは、できるだけ打たず、ファイアボールで処理していきたいですね。そしたら、相手の、ナイトの今、ゴブリンバレルだったりを、落ち着いてウッドで処理できると思うので、という感じで、ここは、このプリンセス側にジャイアントを合わせて、この、今度はスペルを使わずにですね、処理してあげますね。ここは、たまたま相手がずらしてきたのもありますし、僕の手札にローリングウッドっていうのがなかったので、処理、こういう感じでダークプリンスで処理してあげます。で、ここはもう一枚回して、ザップ打ちたかったんですけど、間に合いませんでした。ね。はい。で、今のはこのエリーズがもったいない感じになりますけど、で、ここのプリンセスはファイアボールで処理したい。したいけど、遅れたんで、プリンセスで処理し、プリンスですね。で、処理します。今のは別にウッドで処理していいのかな、よくわかんないわけではないです。ここでゴブリンバレルが来た時に、さっきローリングウッドを使ってしまうと、ザップで処理になって結構ダメージ受けてしまうので、ローリングウッドは本当にゴブリンバレルにだけ使うようにしたいですね。で、ここはもうコスト溜まって、相手が何もしてこないというか、何ですか、防衛した後なので、相手が攻めてこないんですよね。そこはもう、このジャイアントを後ろから展開して、この後ろにユニットをたくさんつけてあげます。でも、たくさんつけすぎてしまうと、あれなんですよね。で、ここは、インフェとプリンを巻き込んで、このインフェルノタワーをザップで止めます。で、もう、攻めたいので、攻めたかったので、今は、攻めのローリングウッドですね、ゴブリンヤングに打ちましたね。あそこで打って、もう一気に攻めに行く感じですね。で、ここは、もう先ほどローリングウッドを使ってしまったので、ダークプリンスで防衛。で、今度はここのジャイアントの後ろにまたいろいろつけてあげます。で、ここは、そうですね、このまま相手が攻めてくるかな。なるほどね。いや、難しいな。ここは一回落ち着きますね。相手のインフェルノタワーの突破方法が結構難しくて、でもここのプリンセスにしっかりファイアボール打ってあげます。で、ゴブリンバレルはウッドでしっかり処理。で、もう一回形を作りたいところですね。ここはもうザップでいいですね。よし、ここは相手の4コストを2コストで処理できたので、で、ここは相手がゴブリンバレルを出してきたので、そうです、相手がうまいですね。回転、高回転で回してきてるので、僕の手札に、ローリングとかない状態なので、で、ここも、ここのプリンセスは惜しいですね。で、このインフェルノタワーが結構突破が難しくてですね、今結構ファイヤーボール削りになっちゃってるんですけど、ここはもう一回ウッドでしっかり防衛していきます。で、さっきなんか言おうとしたんだけどな。なんだったかな。で、ここで、このチャンスをしっかり伺ってですね。もう、
こうユニットが溜まってきたらもうチャンスですね。ここのインフェルノタワーを、もうここのプリンセスが結構邪魔なので打ってあげて、そしてザップも打ってあげて、ここで突破してですね、ザップでインフェルノタワーをリセットしたことによって、ここで一気にユニットが溜まって、おーしという感じで、まあ、ギリギリっちゃギリギリになってしまったんですけど、まあ、しっかり後ろから形を作って、まあ、そのチャンスを待つと言いますかね、攻めすぎないのも大事ですね、まあ、攻めつつしっかり防衛をするのは大事ですね。ということで、まあ、2戦目ですね。いや難しいな。で今度は初めの手札にジャイアントがあるんで、おーやばい。でここはもうカードを回してですね、この相手がバルーンを出してきたので、どうにかこれを防衛しないと。あー、でここはファイヤーボールを打って防衛してもいいんですけど、逆に相手はここで今バルーンとフリーズを使って攻めてきたということはコストがないんですよね。めっちゃ僕ダメージ受けちゃったんですけど、相手もその分コストを使っちゃってるんですよね。なんでここでしっかり攻めてあげる。でちょうど相手がスケルトン部隊出たところにウッドを転がして、またコウモリが来たところにザップを打ってあげてっていう感じで、ダメージ受けちゃったんですけど、その分こっちも相手にダメージを与えることができましたね。という感じで、まあ、ダメージを受けてしまうのもあるんですけど、でここでまた相手が攻めてきたので、まあ、メガガーゴリで防衛で、ここでエレクトロウィザードはもう出さなくてもいいですね。出しちゃってもいいんですけど、そうすると結構逆にカウンターがしづらいので、まあ、ダメージを多少受けても、まあ、それを攻めにつなげたいので、でここのここの位置のエレビズですね、相手のスパーキーに届くので、でここはザップでなくコウモリがいるので、ローリングウッドでスケルトン部隊を処理します。あとはもうこうなってしまったら3つここの城を取られなければ勝てるので、まあそうですね、サンクラだけは取られないように意識して立ち回りたいですね。で取られるとしたら、そのバルーン出されてフリーズかけられてどうにもできなくてっていうパターンなので、このバルーンへの唯一の対処方法のメガガーゴイルを出さないように、そうですね。でエレビズも、まあ、エレビズがあるんで、エレビズかメガゴ、メガゴのどっちかはしっかり取っていきたいですね。であって、このローリングウッドが下手だったですけど、まあ、ここでコウモリ来たらザップ打ってあげて、まあ、メガゴは一応バルーン来た時用に取っておけば、もうあとは削りでなんとかなりますね。いいのかな、こんな感じで。となんかそうですね、またなんかわからないこととか、なんかなんでここはこうしたんですかみたいなことがあれば、コメント欄で結構聞いてもらえると助かりますね。ということで3戦目です。で、まあ、初っ端に、まあ、ジャイアントデッキだとしたら、ジャイアントがない場合は、まあ、初っ端待った方がいいですね。待って、まあ、相手が出してきたのに対してしっかりカウンターをしてあげる感じですね。ここはダークブリンスをこっちに出すか、まあ、無視かですね。でもジャイアントがやっぱ欲しいんですよね、攻めの鍵となるので。なんでここはもう今のギャングにザップ打ってあげればよかったんですけど、まあ、タイミングを逃してしまったので、ここでもザップを使ってしまいます。エレクトロウィザードがあるので、まあ、ザップを捨てちゃっても大丈夫です。でここで相手が何も出してこないんですよね。ここはローリングウッドを使ってしまうと相手は枯渇の可能性もあるので、ここは一回後ろからですね、ダークプリンスを展開して相手の様子を見ますね。ここでプリンスなどを出してしまうと、相手がもしジャイアントだったりゴーレム出してくるとピンチなので、おっと、あら、これはまさかのやつですね。まさかのやつです。これはたまにある、1000回に1回ぐらいあるやつですね。相手が通信で落ちてしまったやつです。ということで、もうここは一気に攻めちゃって、もうこの間に、あ、日本の方かな、これジャパンって書いてある日本の方ですね。いや、なんか申し訳ないですけど、まあそうですね、
通信切れだなと思ったらもうその瞬間に攻めましょう。で攻めすぎてたまに逆サイ一気に来られて、まあ、負けてしまうみたいなこともありますけど、まあ、相手が通信落ちたなって思った時にはもう一気に攻めちゃいましょうということで、まあ、今回このジャイアントのデッキの解説ですね。なんか全然自分ではどんな感じなのか分かんないんですけど、まあそうですね、このデッキを使う際にのこととか、また質問あればコメント欄で待っています。ということで今回ありがとうございました。